問題。コースウォーターパークはサブマリンコースターというアトラクションがありますが、ではそのアトラクションの身長制限はどれくらいでしょうか。はい、これ皆さんご存知でしたか。ちなみにこちらの答え、サブマリンコースターの入り口にしっかり書かれております。ということで正解はこちら、アテンション You must be taller than クリボー、ということでクリボーよりも高い身長が必要ですよって書かれてたんですね。いやこれは僕も初めて知りました。ちなみにね、もう一つ注意事項があって、はい、コーション No pets wet floor ということで、ペットの持ち込みは禁止ですよ、床は濡れてるんで気をつけてくださいねみたいなね、はい、注意事項も書かれております。はい、確かにね、このサブマリンコースター360度回転とかもするからね、結構激しめのね、アトラクションではあるんでね、確かにクリボーの身長ではもしかしたら難しいのかもしれないですね。っていうかクリボーって結局何センチなんですかね。一応ネットでもね調べてみたんだけど、なんかネットでは15センチぐらいみたいなのが書かれてたんですけど、公式では載ってなかったですね。なので公式で知ってる方がいればぜひ教えていただければと思います。ということで今回もやっていきましょう。はい、皆さんこんにちは、コーダです。ということでスーパーはつかないや、マリオカート8デラックスやっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。はい、本日は猫ピーチでまずは1位目指していきたいと思います。いやー残り、1位になってないキャラも、わずか4キャラとなりましたね。いやー結構やってきましたけれども、ここまで時間かかっちゃったかな言うてね、もう2018年もね、半分過ぎてますからね。はい、頑張っていきたいと思います。あ、そして昨日までね、U-FES2018 というのが、開催されまして、会場にね来てくださった皆さんありがとうございました。楽しめましたかね。いやー本当にね、今回はめちゃくちゃ、まあ、外が暑くてだから並ばれてた方とかね、本当に熱中症にならないかねちょっと心配だったんですけれども、でもなんか UM の方からね、なんか、お水とか、あとなんだろう、冷えるやつとか配られてたみたいなんでね、そこは良かったんじゃないかなと思うんですけれどもね。はい、またいや11月でね、U-FES開催されますので、ぜひぜひその際はね遊びに来ていただければと思います。なんかこう次はね遊園地で、東京ドームシティアトラクションでね、やるみたいですよ頑張っていきましょう。赤コーラ、それ私、いやですよね、ちょっとまずいな、危ない。さあこれダブルアイテム取って、よしさあこれ何が出る、スター、あいいね、スターいきましょう。スターゲットして、さあここイン走ってオッケー、よし。さあラスト、ここで1回2回3回と使って、前当たるか、あー嘘、その前に後ろ、やまさかの赤コーラ当てられ、何、赤コーラ当たる前に前から赤コーラが当たったわ、もうはい、よろしくお願いします。さあ2レース目、ベビーパーク行きましょう。大乱闘ベビーパークでございます。よし、さあここら辺はもう先にもうつ前を走りたかったんだけど、ちょっと最初にこうやって当てられると結構きつい展開になる、いつも俺の中では。よし、さあしっかり声も取って、あ、てかミラーなんだね今更だけど、よしその赤コーラは俺ですよね。防ぐこともできたんだけれども、よいしょ、あえて使わなかったですっていうことにしといてさあこれ前に投げて、おっと危ない危ない、さあから危ないな、1回2回、さあこれインコース、あ、いやーもういろいろ当たりすぎ、さっから待って、また赤コーラ、あ、違った、よしさあスターはありがたいんだけれども、ちょっと待って、はい、よし、緊急、いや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 
さあどんどん前に、どんどん前には行ってる、どんどん前には行ってる、どんどん前には行ってるんだけれども、1回、2回、危ない、いやーこれちょっと待って、2位で終わりかな、くー、危ない、かーい、3位タイ、惜しかったな、もうちょっと赤コーラを使うタイミングを考えればよかったかな。まあまあでも OKOK、 エキサイトバイク行きましょう、よいしょってことで、今ちょっと実況しながらちょっと飲んでる飲み物がありまして、それがねキリンサプリっていうやつなんだけど、なんかね疲労感を軽減してくれる飲み物みたいですね、だからまあ昨日ね U フェスもあって、まあ、ちょっとねやっぱりなんだかんだ、ちょっと体にね疲労感がありますので、これを飲んでね軽減できるかっていうのをねちょっと、期待してるんですけども、今のところそこまで効果は感じられないでも最近なんかこういう飲み物増えましたよね。あのコカ・コーラプラスとかもなんだっけ、脂肪の、吸収を抑えるとかなんとか、最近ブームなんですかね、こういう健康的ジュースみたいなね、ソフトドリンクとか、はい、ということで、よいしょ、さあここに置いて、引っかかってくれましたね、よし、これは結構前に出れたんじゃないかな、いいんじゃないかな、よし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 、いいぞいいぞ、このまま1位狙っていきましょう。おーっと飛ぶね、はい、さあここでダブルアイテム交換、さあそしてトゲゾウが来ての、ここで抜かれ、危ないな、どうしようかな、はい、さあしっかりコインを回収しつつ、よしよし、赤コーラ、これは嬉しい、これは嬉しいんだけれども、危ない、ちょっと待って、いや今完全に狙ってきてたな、ちょっとよし、まだ可能性ある、さあ次、あでもそっか手前にアイテムだから、いやーそっか、ここでほら当たるか、さあ一気に行け、ちょっと待って待って、俺やめて、でも2位止まりかな、くー、1位には届かなかったか、結構いい感じに走ったかなと思ったんだけどね、いやー1位が取れない、でも2位もいいでしょう。さあなかなかいい感じで来ているので、このまま1位も取りたいところではあるんですけどね、ピーチさん頑張ってほしいところでございます。さあ行きましょう、待ってコインが全然取れなかったさあそんでアイテムは何が出るかな、キノコ単品、ここでじゃあ、でもこれはちょっと防御に使っておいた方がいいかな、持っといた方がいいかな、前に投げずにね、はい、ではここではダッシュボードよりも、コインを取ることを優先していきたいなと、よしよしよし、これ取れる、ナイス、さあここでアイテム一つ交換、よし、危ない、よっしゃ危なかった、へいへい、しっかり前見てるよ、 OK、 さあではここで次は何のアイテムがゲットできるかなと、よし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 、待ってね、はい、さあ前に赤コーラ持ってる人がいいんだよな、ちょっと待ってね、これ逆に前に出ちゃったらどうなる、これ、いや前にできれてないんだよな、よしよしよし、でもこれでいけた、前に出た、いいんじゃない、ポンポン、よし、さあここは乗らずに後ろに投げる、さあキノコ2つ、キノコ2つはどうなんだ、これあまりいい感じではない気がするし、ここら辺でちょっとね雷が来そう、おっとこれはトゲゾウがいった、さあ当たるのか、当たってないな、となるとそしたら、これは防御に使うしかない、いやー1位いけるか、いやーまさかのお父さん、これは、いやー知って1位はお父さんになってないんだな、痛いなーこれ今の、ちょっと待って、さあダッシュボードに乗りたかった今、いやーちょっと待って、危ない、いやーここはもう2つで勘弁、1回1個当たる、いやーまだ当たんない、
て3位が良かったな。まあまあ仕方ない、オッケーオッケー。さあパックンスライダーで本日ラストレースといたしましょう。いやここでねできれば猫ピーチさんにしっかり1位を取ってね、いい感じでこの動画をね終わってほしいところではあるんですけれども、さあ行きましょう。てか最初の問題でもあったけどさ、クリボーってこのマリカーの世界だとだいぶでかいよね。よし、OK、さあ前にいますけれども、後ろのスナイプだけ気をつけましょう、緑コーラ持ってるんでね。でってここで投げて当たるか、いやちょっと、あー投げられた、逆にちょっと、あーやべ、これダブルアイテム取りましょう、しっかり、うん、OK。 いやーまさかの言ってたことがまさか本当にそのまま当たれてしまうとは。よし、さあ2で、2ラップ目、うん、うわーもう今のはそれは避けようがないな。あちゃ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 、うん、それ当たる、危ない危ない、パックンされるところだった。さあ、いやちょっと、いやー今もうアイテム取りたかったのに。よし、さあここでしっかりアイテム取って、いやこの辺混雑してるな、混雑してるとこちょっと嫌いなんだよな。はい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 、さあちょっと早めのパブロンじゃなくて早めのスターを使って、さあここはインコース走して OK。 さあダブルアイテム取りましょう。さあここでのアイテム結構重要じゃない ?OK、キノコ4つですね。はい、まずはここで使って、さあ言うて1位がすごい離れてるかって言われたらそうでもないんで、まだまだ可能性はあるんですけれども、ほいほいほい、いよいよ、危ない、いいんじゃない、いやこれアイテム取れない、して、待って待って待って、慌てない慌てない慌てない。さあここで前に1人いるけれども、さあどこで使うか、どこで使うべきか、さすがにここか、ほい、さあここで当たるか、当たんないよな。さあキノコが来たね、もうこれは可能性ある、可能性ある、まずい、ほい、あーマジかー、いやー今うかくそもう惜しいのばっかだったな今日、うわー、はあ最後ちょっとドキドキした、いやー後ろから赤コーラ来なかったな。はい、ということで今回ここまでにしたいと思います。少しでも楽しいと思っていただけた方、ぜひチャンネル登録高評価よろしくお願いいたします。コーダでした。次回の動画でお会いしましょう。またね、グッバイチャー。